を悲しくさせたよ。一人の午後は恋をして寂しくて届かぬ思いを温めていた。探してた浅い夢だから胸を離れない。はい、皆さんこんにちは。第2回目の、弾き語り、リクエスト大会をやってみたいと思います。1曲目は村下幸三さんの初恋ですね。これをリクエストくださったのは、飛騨のちーママさんですね。初恋、初めての恋、私の初恋は小学校3年生の時、転校生の絵がとっても上手な男の子でした。彼の笑顔と仕草を見ると、胸キュンの甘酸っぱいときめき、可愛い乙女心でした。その初恋の彼とは今でもとっても良い、友達関係ですということですね。これもなかなか珍しいですよね。初恋の人っていうのは大体こう思い出の人になっちゃって、今はどうしてるんだろうっていうのが多いんですけど、今でも、良い友達関係なんですね。まあ羨ましくもありっていうところですね。じゃあ続けて2曲目もやってみたいと思います。2曲目はですね、ガロですね。ガロの、ロマンスをやってみたいと思います。ロマンスのリクエストは、コワコワさんですね。コワコワさんから来てます。17歳の時に NSP ファンクラブ通信ミノムシ
の文通欄で、ありましたね、ミノムシっていうのが、この文通欄で知り合った北海道の人と文通を始めました。その彼女から送られてきたカセットテープにこの曲が入っていて、いい曲だなと思って聞いていました。今では手紙から LINE へと変わりましたが、ずっとつながっています。NSP がつないでくれた縁は北海道から九州までですね。日本国中あちこちに NSP のつながりができているんですね。この方もすごいですね。その時の思い出の人とは今でもつながってるんですね。なかなかいいですね。じゃあこのロマンスをちょっとやってみたいと思います。さてじゃあ3曲目に行ってみたいと思います。3曲目はですね、スカリーさんから来てますね、伊藤俊博さんの「さよなら模様」ですね。キーが高い曲でさよなら模様ちょっとなかなか大変なんですけれど、伊藤俊博さんのさよなら模様が聞きたいです。ニューミュージック全盛期、 NSP の曲調も変化してきて、もうフォークは消えちゃうのかなと思っていた時に、伊藤俊博さんがさよなら模様を大ヒットさせてびっくりしました。髪型も天野さんっぽいし、まだまだフォークだっていけるぞと思わせてくれた曲でした。じゃあ伊藤俊博さんのさよなら模様をやってみます。よいしょ。凍りついた
ようならがあなたの唇ぽとりこぼれ落ちた。向けないで。
次はですね、今度はラヌーキさんから来てますね。ラヌーキさんからはですね、前回秋広さんが口笛を上手に吹いているのを聞きまして、そういえば NSP にも口笛の歌があったなと思い探してみました。探したんですね。お茶の一服をお願いします、ね、NSP は毎回こうね、リクエストが来るんですけど、ちょっと今回はなかなかマニアックな曲、初期の頃の曲ですけど、口笛といえばお茶の一服ですね、やってみたいと思います、やってみます。散らばった机の上にもある、薄暗い天井のある、辛いことってのは不思議なくらい、どこにでも転がっているよ。どうにも弱ってしまったら、君に会いに行くよ。嘘じゃないさ。ドアの鍵外して、さあどうぞ。いらっしゃいの一言言ってくれるね。暖かさの中に大事に僕をしまってくれる、君に会いに行くよ。嘘じゃないさ。笑って僕を迎え入れて、お茶の一服入れてくれるね。次はですね、次は、ロックスさんから、ロックスさんとお読みするんでしょうかね、ロックスさんから来てます。三崎巡りをお願いします。来ましたね。今は旅行なんてどこにも行けませんが、若い時は夫婦で北海道をバスであちこち巡る旅をしました。その時の印象が今でも忘れられませんということですね。もう三崎巡りはですね、旅の定番の歌ですね。ちょっとやってみたいと思います。よいしょ。話してくれた岬を僕は訪ねてきた。二人で行くと約束したが、今ではの。
は走る窓に広がる青い海を悲しみ深く胸に沈めたらこの旅を終えて街に帰ろう岬を回る一人で僕は砕ける波のあの激しさであなたをもっと愛したかった岬めぐりのバスは走る僕はどうして生きてゆこう悲しみ深く胸に沈めたらこの旅街に帰ろう岬めぐりのバスは走る窓に広がる青い海を悲しみ深く沈めたらこの旅を終えて街に帰ろそれでは今回も楽しく歌ってきましたけれども最後の曲ですね、最後はジミーさんから来てます、懐かしい歌ですみません花嫁をお願いします、この歌詞も瀬戸の花嫁の歌詞も今見るとメルヘンかファンタジーのような感じがしますね、でも好きなんですよねこういう歌がですね、橋田紀彦とシューベルツですよねこれは橋田紀彦さんのグループ時々名前が変わってるんですこれシューベルツだったですよねあクライマックスかあクライマックスあ間違えた、橋田紀彦とクライマックスですよね、花嫁をじゃあやってみたいと思います、元気よくやりますので皆さんまた例によって最後は、楽しく、ご唱和そして手拍子をお願いいたします、それでは今回もありがとうございました
ちゃう。